本日2017年9月18日、ドアが一つ壊れまして、今見てるドアを急遽外して、これで横にします。それで先っぽのずっと引っ込んだり出たりするところですね。これが真ん中から割れて壊れたという状況でした。なので、それが旧型の、ドアだったんですね。ちょっとお見せします。内側がこういうタイプ、横から見るところですね。和式用の、ドアノブですね。これが回って外したり閉めたりするキーですね。それでもう一つ外側は洋式なので、このようなタイプです。ごく普通のタイプです。ところがですね、古いドアなんでね、ですね、33年前に建った家なので、ここの中の四角いの見えますでしょうか。ちょっと後で映しますね。穴がありますね。この穴の大きさが今使われるものよりも小さいです。なので、今買われたドアとは合いません。ですね。で、中心になる、真ん中が通しになっている金具ですが、これなんです。これが、ここの穴にはまるような形ですね。これですね。サイズは一回り小さいか二回り小さいかわかりませんが、小さめの穴なんです。ですんで、例えば片方、ネジが、よくここで止めてあるのはありますけど、このネジはそういうタイプではありません。仮に反対側に、ここを止めるネジタイプのものがありましたら、これは合いません。なぜかというと、そのままにあったサイズに変えた方がよっぽど早いと思います。それでですね、このタイプは、壊れにくいですが、一つ難点があります。古いタイプの片側が、洋式の部屋にあったタイプなんですね。ですから、仮に外側の洋式に合わせて、現代風の障子紙、襖ですね。襖が壁に貼り付けてあるような和式の部屋なんで、ここも段差があります。ちょっと見えますでしょうか。なんで、壁自体が内側に入ってます。この幅は変わらないんですが、目隠しとか、化粧柱がここに入ってます。なんで、よく襖とか見るとわかると思いますが、襖の枠があります。そこから2、3ミリ引っ込んだところに、襖のデザインが書いてあると思います。要はそういう形のものです。ですんで、ここの厚さが仮に同じだったとしても、ここまでの距離っていうのは洋式とちょっと違います。洋式だともっと空いてます。片方が和式だともっと狭くなります。そういうタイプのものです。それと、ここと交換したわけです。ですから、ここに和式用の、ドアノブと取り替えいたします。そうすれば鍵がない鍵なんですが、一応それでも400円したんですね。今安いものから高いものが置いてあります。最近ちょっと見に行ったところ、安いものは2000いくらから出てたと思います。高いものはそれこそ1万円以上します。それでですね、こういうタイプは多分ね、おそらくですよ、4、5000円はするかなと。単純ですけど、入ります。ですね、まずやること、こっちの位置と、こっちの位置を合わせなければいけません。まあ、合わせる方はお任せします。それなりにやり方がいろいろありますが、例えば、こっちの縁の線、こっちの縁の線、高さを合わせます。メジャーかなんかで。垂直を取って、
水平を取って、線を引いて、まず高さを合わせます。それから、ここのヘリと、このヘリの幅を測ります。このヘリとこのヘリを測ります。あとは、一応丸ですが、直角に正四角形になるように目印つけます。それで、今回ですね、自分がやったのは、ですね、これからちょっとやるとこ前にね、トイレのドアね、もっと簡単なドアなんでね、形も一緒なんで、ただ交換するだけで済みました。今日みたいにちょっと形が異常なものは初めてでして、で、ちょっと、スタート前、一応ですね、ネジ開けるときに、下穴を開けてください。何が起こるかわかりませんので。見えますでしょうか。この円より中に必ず入れてくださいね。直角四角形がいいです。あるいは八角形でもいいです。この角を削れば八角形になります。なぜこれを作るかっていうと、あとですね、ちょっと機械がありましてね、後でご紹介しますが、その機械が、中心に沿って、削ってくれるようにするために穴を開けて、それをつけていきます。この円の中に入るようにやってください。これは仮止めでもいいと思います。ほどほど中に入っていれば。そこも後で説明いたしますが、ある程度入ってないとこもあります。これをちょっと見たことありますでしょうか。これがゼンマイ式になって、大きい穴を開けるものがあります。そうすると、種類があんまりないんですよね、穴の大きさを開ける種類が。よって、これだと、この幅を調節できます。ドラムの中作るときですね。あと何でしょう。エアコンのダクトに穴を開けるとか。そういうときに使います。これ振動ドライバーなので、自分ちょっとどっちが振動だかずっと覚えてないんですが、これを使います。なぜかというと、ここに切れ目あるいは穴を開けたいんです。今回は穴は開けません。切れ目を入れて、深くして、そうですね。サイズは多少違うんで、これ和風の取っ手なんで、これも和風の取っ手の大きさに枠を作りたいんです。なぜかというと、さっき説明しましたが、この幅が通常がこのぐらいの幅だとしたら、見ても分かる通り、こう見ると届きません。長さが届きません。なので、どちらかが、あるいは両方が奥側に入ってないと、引きません。こんなに開いてます。これはかっちりこっちに入ってなければいけません。なので、ここに枠を作って、切り込みを入れるか、あるいは穴を開けちゃいます。穴ってのはなぜ穴っていう自分の場合言うかというと、これちょっと見て分かりますでしょうか。これはベニヤ板の上にゴム板が入ってます。ゴム板の上にさらにベニヤが入ってます。そのうちの1枚切れば十分です。特に気をつけなきゃいけないのは、釘ってありますね。これが干渉すると壊れます。自分の場合ちょっともうすでに経験済みなんで、ここまで打てば大丈夫だって経験がありますんで、途中までしか打ってません。短い釘の方がいいです。ということを繰り返しながら、ちょっと、これ再現なんで、一応終了したってことで、やっていきますので、
ですね。それですね、この外側の枠が切り出しできましたら、これもう必要ありません。なので外します。この時にですね、一応ね、この大きさが合うかどうか、これも結局大きさ合わせて、ですね、片方、6.3 ミリだったかな、片方ずつ。両方でだから、12.6 ですかの直径の円ですね。ですね、もしもですね、裏側で、この場合穴開いてますね。もしも穴の位置が分からない場合、これつけたままにしといてください。今やってみますけどね。つけたままの状態、今2本だけ残ってますので、つけたままやってみます。そうすると、一番出てるのが、刃が、真ん中の方が出てるわけですね。そうするとこっち側に真ん中に穴開いてますよね。そこにめがけて、理系量的に物理的にここが先頭、そこ目指して下がっていきます。そうすると、垂直であればそこの中心の穴しといて、裏がもしも中心がわからない場合、つけたままでやってください。その代わりですね、この釘が干渉しないように気をつけてください。ちょっとやってみますね。見えますでしょうか。今貼り付けた状態です。奥側こんな感じで切っています。で、ちょっと今これ自分で本当はいけないんですけど、これ、基本材入ってるんですね。基本材まで今切っちゃいましたけど、要はこういう形でやってほしいってことをちょっとお知らせしたくて、その次ですね、こっち側が十分に削り込みできたら、これ、鍵指にですね、スポンジを貼りましたが、正方形になるように、この円を回って正方形になって、これ要するにこの円より大きい正方形、ぴったりの正方形ですね。それを作って、干渉がしないところにネジ止め。4箇所。2箇所でも結構です。で、ここまで出来上がりましたら、次はここに、このヘリが入ります。これおそらくね、0. 何ミリからだと思う。1ミリないと思います。その縁がここに入ることによって、先ほど説明しましたが、この幅、足らない部分、これおそらく2ミリぐらい足らないと思います。この縁が入ることによって、ちょっときついですけど、入ることに、今入りましたね。入ることによって、奥側に来ますね。反対側も同様です。もうここめんどくさいんで下穴開けないでいければいっちゃいます。どうでしょう。よくわかりません。あとは運次第。で、反対がやってみますね。ちょっと動き悪いですね。動くことは動くんだけど。まあとりあえずこっちちょっと止めちゃってみます。さっき言ったように、ここが順番としてこっち先仮止め、軽く止めといてやった方が順番としては先です。気がせっかちなんでね、せっかさに知りたくなっちゃうんですよね。なんでね、手順がね、反対の時には僕前に出てきます。いいんだよね。もうさっき動いたんで確認済みなんで、
もうきっちり止めちゃっても構いませんが、一応下止めに軽く締めときます。基本ですので。その後このネジを、そうですよね、カチャって入ってません。もう止めちゃいます。ご覧ください。以上で完了です。ちょっと硬いですけど、硬さは調整できると思います。見えますでしょうか。ちょっとカメラ覗いてみます。ちょっと後で映しますね。どうなんでしょう。現物がいると現物に焦点があるんですよね。なのでそこに顔を近づければ焦点があるといういい考えだと思いません？自分恥ずかしいんで顔を今まであんまり見せませんでしたが、この位置なんでこの位置に顔を合わせます。こんな感じですね。笑いが下手なんで申し訳ありませんが、ろれつが回りません。今睡眠薬ともう一つ薬一緒に飲んでます。もう一つはですね、精神安定剤、1錠ずつ毎日飲んで、寝る前に例えば10時頃飲みます。お酒も飲んでいますので、それから時間空けてから薬を飲んで、ですね、次の日はね、やっぱりろれつが回んなくなって、筋肉が低下します。それはなんか精神安定剤のせいだとか先生は申しておりました。それで今2週間目に入りました。2週間以上経つのかな。そんなところです。で今日は、昨日台風で、ちょっと大きな声で言えないですが、2階の部屋急に人が入ったまま閉じ込められた状態で開かなくなっちゃいました。それによって2階のドアを交換しました。朝そうですね、終わったのは5時50分。それでその丸きし壊れた鍵を直すためここのドアを外して2階に持ってきました。それで以前壊れていた鍵を見つけ出しまして、2階の壊れたドアの鍵と鍵じゃないドアの捨てとその昔壊れたやつを掛け合わせてこのドアを修理しました。以上です。ちょっと目つぶって顔が見えませんでしたね。これから状況をちょっと見せます。外側からこういう状態ですね。治ってますね。内側からこういう状況ですね。一応ね、あれ鍵はつけておりません。ちょっと余計なこと言いますと、自分の趣味で楽器やってましてドラムをちょっとかじっております。これでドラムの部屋なんですが、一番ちょっと弾いて映します。簡単にやってみますね。ドラム大好きなんですけど時間がなくて、あとエアコンが壊れちゃってて何やったらいいかよく分かりません。失礼いたしました。何も考えないで思いつきでやったんでちょっと下手くそなドラムをお見せしましたが、今日は以上で終了します。ありがとうございました。